マキタの管理機 MKR0250H の紹介をします。重さは約18キロと軽く、扱いやすいのが魅力です。4ストロークエンジンで始動もスムーズです。燃料はガソリンです。高運幅は 225mm と 430mm に切り替え可能。小規模の畑ならこのパワーで十分しっかり耕せます。軽くて手軽な管理機を探している方におすすめです。